も入れ入ってるもの一緒じゃない？いや違うもん。これとこれはなんかまあ、働いてたことあるんですけど、チョコとこのストロベリーが違っただけです。中身はそのパンナコッタに入ってる中身とかちょっとそのなんか 見た目変わってるように見えないんだけど、これもパンナコッタ入ってます。あ、そうなの、はい、ちょっとレオ君に何が入ってるか説明してもらおうよ。適当なんですよ。とりあえず上からね、生クリームと、まあ、バニラアイスと、まあ、そこにシロップかけるんですよ。ストロベリーの、これがチーズケーキで、ここに乾燥っていうか冷凍のクランベリー入れて、一回ここはシロップを入れて、ここはパンナコッタです。ここはイチゴのシロップを入れて、すごいんだけど、このあ、なんか怖くないアイス。イチゴもでも取りたいしな。うまい、めっちゃ甘っ、うん、アイス美味しい、本当にアイスの味が美味しいです。いや、なんかベリーも美味しいし、これは何？それクッキー。うん、これも美味しい。はい、なんかチーズが入っていたんで食べてみます。うん、めっちゃ濃厚なチーズが入ってる。めっちゃチーズ、なんかめっちゃクリーム。なんか途中からパンナコッタが出てきたけど、なんかクリームがすごすぎて、どれがパンナコッタでどれがクリームなんか途中からわからんみたいな感じ。最後の締めね。はい、というわけで、うん、ありがとうございました。おいしい。いや、もうクオリティは高いと思う。これで500円？そう、それぐらい。500円ぐらいだ。490円。いくらだったっけ？499円。安いと思います、めっちゃ。ぜひチェックして、うん、はい、チェックしてください、ジョイフル。はい、わかりました。ちょっと担当をお呼びしますので、はい、少々お待ちください。ちょっと体勢的にしんどいかもしれないですけど、なんかまつれてない？ついてないよな。大丈夫ですよ。怖い。あ、そうしたら終わりです。あ、初じゃやっぱりここまでに良くなったの初ですか？うん、35億ブルゾンカナです。寒いな、風が。お久しぶりです。じゃ今日はこちらにちょっと今日来てるんですけど、今日私髪を切ろうかなと思ってやってきました。はい、はい、で今日、まあ、せっかくなんかちょっと友達が髪を寄付したっていうことを聞いて、で髪って寄付できるんじゃんって思って、ちょっと気になって、まあ、私も髪を切ろうか悩んでたので、せっかく切るんやったら自分の髪がそのために使われたらいいなと。こんにちは。連絡してもらったカナですけど。どう、私は。あんま短くね。いいんじゃね。雰囲気はやっぱり大きく変わるんですけど。大きく。前のツイッターでもちょっと話しましたけど、これで前髪を作るってなると、その顔の見え方がすごい変わるので、雰囲気も大きく変わる。私って前髪があるのとないのとどっちがまずいいと思うんですけど、その。あるない。前髪がにかけるパーマですね。あ、それもめんどくさい。てか、手入れがめんどくさいのが嫌なんで、ここまで伸ばすっていうのも奇跡というか。あ、そうなんですね。この髪の。もうずっとね、伸ばされてきてるからね。そうなんです。はい。今回って3、40センチとかの大きなカットになるので、はい、で、長さが変わって前髪も変わってきたので、もう本当に
別人別人になるんですよ。顎をちょい下ぐらいまで寄付しながらっていうことですね。じゃあどっちもできるんでしょう。そうですね。10センチは需要があると聞いたので、はい、と肘を上げてもらうと、うん、ちょっと体勢的にしんどいかもしれないですけど、ね、この状態で、あんまりハサミがどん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 こう上に行っちゃうと短くなっていって、はい、今の手の位置から離さないようなイメージで何回か開閉してあげるようなイメージで取って、はい、取ってよ。一回で一回してみますね。そうです。下下はい、下してます。あ、綺麗です。綺麗上手です。怖い怖い怖い。で、一回戻して、戻して、そうです、そうです。はで、もう一回いきます。ずれるかな。怖い怖い怖い。お姉さん助けて。大丈夫です。ここが下がらなかったら大丈夫です。はいはいはい。一回上げて、で、ポタ閉じて、ポタ、はい、いきます。そうです。で、もう一回上げてください。で、閉めてください。もうちょっと。あー、素晴らしい手つきですね。で、大丈夫ですよ。待って待って待って。で、閉じてください。はい、で、少し少し。もう一回。もう一回です。もう一回。もう一回です。はぁ、あ、あとちょっと。もう一回。はい、もう一回。もう一回です。怖っ。なんかまだ釣れてない。釣れてないよな。大丈夫ですよ。怖い。あと閉じたら終わりです。はい、OK です。釣れてね。あ、上手です。大丈夫です。大丈夫、はい、大丈夫です。大丈夫。待ってー、待って、ちょっと待って。やったー、タラちゃん。これね、やったー。待って、大丈夫大丈夫です。ちょっと一回精神統一してもいいですか。やりました。じゃーん。めっちゃ太いんですけど。え、すごーい。私の髪って綺麗ですか。めっちゃ綺麗です。イエーイ。そうです。ひとまずこれで。いいなぁ、めっちゃボブじゃなぁ。初じゃん、やっぱりここまで良くなったの。初ですか。うん。35億プレゾンカナです。ということですね。最初はここまであったんですよ。おへそまで、ね、最初はってことないけど、あ、すごい新たな感じになってるんですけど、まあね、あのリオスさんっていう美容院です。で、こちらヘアドネーションをね、お金をされてるということなので、ぜひ髪を切ろうかなと悩んでる方とか、まあ、こういうのがあるのを知った方はぜひ、ね、してほしいですね。そうですね。はい、岡山からね、広めていきたいです、ね、そうですね、はい。まあ、それを一番やってる目的っていうのはあるんですか。そうですね、やっぱりヘアドネーションをここでやることで、やっぱりその困ってる子どもの、まあ、未来とかもね、やっぱり変わってくると思うので、やっぱり髪の毛がないままずっとね、過ごしてくれるね、そうですね、髪の毛あるだけでもね、すごい楽しく幸せな人生歩んでいけると思うので、そういうヘアドネーションを使ってくれたお客様にはそういう人生を、ね、味わってもらえるように、あ、ありがとうございます。ということでですね、こんな感じになりましたら、じゃあこれからもね、そういう風にいろんな方が来ていただけるように、はい、ということです。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、はい、すみません、ヘアドネーションをしたいんですけど、どうすればいいですか。いきなりな感じで、あ、いきなりじゃない、はい、あ、わかりました。ちょっと担当をお呼びしますので、お願いします。お待ちください。裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。